皆さんこんにちは。日本素菜児連盟の馬場です。2017年1月7日、今はない横浜のみなとみらいスポーツパークでこのフットボールセブン素菜児リーグが開幕してから今年で4年目のシーズンとなりました。今シーズンは新型コロナウイルスの感染拡大によりリーグ戦が一時停止に、その後再開はできたものの、医療従事者の方々をはじめ仕事などの都合によりやむなく活動を休止せざるを得ない選手やチームも出てしまいました。そんな中、リーグそのものを続けることができたのは皆さんのご理解とご協力があってのことだと思っております。いつも持てる力を尽くして戦い、多くの感動を生み出してくれる選手の皆さん、その選手たちを支え応援してくれるチームスタッフやスポンサー企業並びに家族友人を含む関係者の皆様、いつも選手にとってそしてゲームにとって何がベストなのかを考え、日々研究と研鑽を積み重ねてくださっている審判オフィシャル並びに運営スタッフの皆様、日々のメンテナンスはもちろん、繁忙期でも優先的にピッチを確保してくださり、時には駐車場の交通整理を含めスムーズなリーグ運営をかけて支えてくださっている会場と会場スタッフの皆様、さまざまな形でリーグの存在そのものを支えてくださっているパートナー企業の皆様、その他ここでは挙げきれませんが、多くの方々の力によってこのリーグを運営できていることをこの場を借りて感謝申し上げます。まだまだ未熟な部分は多いです。それらを伸びしろと捉えて毎シーズン進化の歩みを進めていければと思っています。より多くの人が日常的にフットボールを楽しめる環境づくりを、そしてそれによって生まれるたくさんの多様なコミュニティが社会をより豊かなものにすると信じて、これからもこの素菜児という素晴らしい競技の普及活動と発展に力を注いでまいります。皆さん一緒に頑張りましょう。それではこれより2020シーズンの表彰式を行います。まずはその前にですね、2020年活動報告をさせていただきます。まずは日本素菜児連盟の活動概要を説明いたします。全国各地に素菜児の普及活動を行うとともに、リーグ戦やその他の活動を通じて競技力の向上、社会課題の解決、グラスルーツサッカーの推進に努めています。日本素菜児連盟は JFA グラスルーツ推進賛同パートナーに認定されております。続いて2020年活動報告をさせていただきます。ご覧の4つとなります。 F7SL2020 シーズンリーグ戦です。2つ目に全日本ユース U18
ソサエチ選手権大会2020。3つ目に新カテゴリーオーバー35のリーグ新設。4つ目に全国大会 F7SL チャンピオンズカップ2020の報告です。それではリーグ戦の活動報告をさせていただきます。2020シーズンは6つの地域で行われました。東北、関東、東海、北信越、関西、九州、以上の6地域です。残念ながら北海道リーグはコロナの影響で中止となりました。2020シーズンは合計100人のクラブと1600もの選手が参戦いたしました。続いて2020シーズンリーグパートナーの各社の皆様です。ご覧の企業様となります。2020シーズンを支えていただきまして誠にありがとうございました。続いて全日本ユース U18 ソサエチ選手権大会の報告です。開催日2020年1月13日会場は横浜 FC 東戸塚フットボールパーク、こちらで行われました。概要は2017年より毎年1月に開催されている U18 世代を対象とした大会で、将来的には全国大会での開催を目指しています。目的としては高校生年代への主催者の普及、 JFA グラスルーツ宣言フットボール4オールに基づき開催しております。続いてオーバー35カテゴリーの新設です。2020シーズンより当リーグ初の世代別カテゴリーとして東京 O35 という名称で35歳以上の選手を対象としたリーグ戦を新設し、2020年7月より開幕しました。リーグ開幕地の構想に基づき、今後も各世代別カテゴリーや女子リーグの設立に向けて活動していきます。続いて全国大会 F7SL チャンピオンズカップ2020の活動報告をさせていただきます。概要といたしまして、各地域リーグの優勝チームによる全国大会、関東と関西のみは一部の優勝と準優勝の参加が2チームが参加しております。2018シーズンより始まり、2020年シーズンは関西の J グリーンで開催いたしました。結果はご覧の通りです。優勝に関東リーグエルアグア、準優勝に関西代表のスポルティングエコー、3位にアルボレ FC、 3年連続で関東クラブの優勝、そして2位には関西勢、2位3位には関西勢が躍進を表した。以上が報告となります。それでは表彰の方に移っていきたいと思います。まずはじめにウェアプレーチーム賞の表彰です。フェアプレーチーム賞は、ファールスと警告数がシーズンを通して最も少なかったチームに授与されます。フェアプレーチーム賞のプレゼンターは、リーグパートナーのティアック株式会社の山本様にお願いいたします。それではよろしくお願いいたします。フットボールセブン、ソサエチリーグ参戦の各チームの皆様、今シーズンお疲れ様でした。私はティアックの山本と申します。我々ティアック株式会社は音響機器メーカーでございます。皆様、試合の時の BGM とか意識されたことございますでしょうか。あれは実は我々の機材で、いつもかけさせていただいております。我々は音響面でですね、皆様の試合をより盛り上げるというふうなことでですね、応援しております。これからももっと試合が楽しく、あるいはよりアグレッシブにできるように、どんどんいいものをですね、提案していきたいと思いますので、引き続きよろしくお願いいたします。それではフェアプレー賞の発表です。フェアプレーチーム賞の発表です。関西リーグ一部、ボルベール。関西リーグ二部、コロラーレ。おめでとうございます。それでは続きまして、得点王の表彰です。得点王のプレゼンターは、リーグパートナーの株式会社キーマイン、
長峰様にお願いいたします。それではよろしくお願いいたします。フットボールセブンソサイチリーグ参戦各チームの皆さん、今シーズンお疲れ様でした。株式会社キーマインの代表してます長峰です。キーマインではユアプロという選手の人それぞれのですね、遺伝的情報に合わせた栄養プログラムを提供しています。同じ練習をしても同じ速さにはならない、同じ食事をとっていても体格が同じにならないのには遺伝子が違うからだったんです。我々はその遺伝的情報をもとに選手それぞれに個別に栄養のプログラムを提供しています。 来シーズンはですね、こういったパンフレットをリーグからお配りいただきますので、こちらに入っているクーポンコードを使って割引で受けていただくことができます。ぜひ挑戦してみてください。それでは得点王の発表です。得点王の発表です。関西リーグ一部得点王25ゴールアルボル FC12 番濱田浩二選手、関西リーグ2部得点王13ゴール FC リーゼント10番河村幸弘選手、おめでとうございます。続きまして優勝チームの表彰です。優勝チームのプレゼンターはリーグパートナーの株式会社三笠藤原様にお願いいたします。それではよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。ソサイチリーグ、参戦のチームの皆さん、2020年シーズン、お疲れ様でした。三笠の藤原と申します。三笠ボールは、こちらの試合球の方を、毎年協力させていただいております。2021年も引き続き三笠のボールをよろしくお願いいたします。それでは優勝チームの発表です。どうぞ。優勝チームの発表です。関西リーグ1部スポルティングエコー、関西リーグ2部 FC リーゼント、おめでとうございます。続きましてベストゴールの表彰です。ベストゴールのプレゼンターはリーグパートナーの株式会社ロンヨンジャパンの村松様にお願いいたします。それではよろしくお願いいたします。フットボールセブンソサイティリーグ参戦の各チームの皆様、今シーズンお疲れ様でした。株式会社ロンヨンジャパンの村松です。弊社はオリジナルユニフォームを作成するメーカーです。リーグ参戦中の多数のチームをはじめ連盟スタッフウェアを作成し着用いただいております。今後も選手の皆様を全力でサポートできるよう努めさせていただきます。それではベストゴール賞の発表です。関西リーグ2020ベストゴールの発表です。 FC ダヴィンチ梅谷健人選手、おめでとうございます。続きましてベストセブンの表彰です。ベストセブンのプレゼンターはリーグパートナーの日本インシュアランスグループ株式会社浅間様にお願いいたします。それではお願いいたします。フットボールセブンソサイチリーグ各地域参戦チームの皆さん、こんにちは。日本インシュアランスグループの浅間と申します。この度は2020年シーズンが無事に終えましたことを心よりお喜び申し上げます。弊社は日常に関わる様々なリスクに対し保険を通じ最適なソリューションを提供する企業でございます。保険のことでわからないことがございましたらいつでもご相談ください。それではベストセブンの発表です。どうぞ。関西リーグ一部2020ベストセブンの発表です。ゴールキーパースポルティングエコー菅原慎介選手、フィールドプレイヤースポルティングエコー岡本和樹選手、アルボル FC 濱田浩二選手、
アルボル FC 大川康介選手、 ASG ジュニオルペラーダ寺田拓磨選手、 AA デトックス大川純平選手、トライズム山田雅之選手、以上の選手の皆さんです。おめでとうございます。関西リーグ2部2020ベスト7の発表です。ゴールキーパー FC リーゼント松本龍樹、フィールドプレイヤー FC リーゼント梶原修太、 FC リーゼント河村幸弘、ファミラス正垣健翔、アルボルラマ永瀬優、コロラーレ間垣ひのき、デレーロ天岡康介、以上の選手の皆さんです。おめでとうございます。最後に MVP の発表です。 MVP のプレゼンターはリーグパートナーの株式会社クリエイティブヘッズ F チャンネルの山田様にお願いいたします。それではよろしくお願いいたします。フットボールセブンソサイチリーグの選手の皆さん、こんにちは。 F チャンネルの山田と申します。 F チャンネルは誰もがいつでもどこでもフットボールを楽しめる環境づくりを理念として、ソサイチのワンデー大会を日本全国で開催し、日本のアマチュアサッカーを盛り上げています。そしてさらに日本のアマチュアサッカーを盛り上げるため、皆さんの活躍を応援すると同時に、フットボールセブンソサイチリーグを応援しています。2020年シーズン大変お疲れ様でした。それでは MVP の発表です。関西リーグ1部2020 MVP の発表です。スポルティングエコー岡本和樹選手、おめでとうございます。関西リーグ2部2020MVP の発表です。 FC リーゼント松本龍樹選手、おめでとうございます。はい、今シーズン表彰された皆様、改めましておめでとうございます。来シーズンも皆様の活躍を期待しております。それでは皆様、良いお年をお迎えください。さようなら。